ダムが建設された後も、ダムが災害へ渡れるように作られた釣り橋です。ダム専用のため、釣りがないので、私たちには渡って渡りませんね。ダムは本当に楽しいですよ。運が良ければ、上で渡る様子を見ることができます。どうです？お客さんいましたか？